はい、こんにちは。日本改革党靴沢です。和子様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただきまして誠にありがとうございます。ありがたく頂戴して政治活動資金と河野太郎裁判費用にさせていただきたいと思います。記者会見で河野太郎がですね、次の方で質問から逃げる動画がツイッターでバズっておりました。リツイート6000ぐらいですよ。ブロックで質問から逃げ、次の方で記者から逃げ、所管外で答弁から逃げ、私を訴えてる裁判では原告なのに本人尋問は必要ないって言って法廷から逃げ回る、逃げ太郎、逃走本能が非常に強いみたいですね、逃げ太郎。もう引退して人生からもう逃げたらいいんじゃないの、60越してんだからもうあの普通の人だったら定年じゃねえの、議員も辞めたらって感じなんですけども、そんなに逃げたいんだったらさ、何もかもから、民放連が毎年恒例の青少年に見てもらいたい番組を発表。その中に TBS サンモニが入ってました。世論です、サンモニ。サンデーモーニング正気か、70代が先行したんか、洗脳に力を入れている番組ってことかな。テレビ見てたらバカになる。青少年に見てもらいたくない番組ですか。面接でサンデーモーニングを欠かさず見てますって言ったら落ちそう。日曜の夜から葬式みたいな陰気臭い番組見たくねえ。そりゃ若い衆がテレビから離れるわ。民放連腐りすぎ、パヨ視聴者大喜び。これがゴリ押しゴミラインナップ、これを真面目に言ってるからテレビ離れが加速する。民放連が頭がおかしい組織だということがよくわかりましたと、1999年6月民放連が談合しまして、青少年の知識や理解力を高め情操を豊かにする番組を少なくとも週3時間放送するで合意した。これを受けてですね、これがうちの青少年に見てもらいたい番組です、青少年向けの番組です、全部足すと3時間以上にはなってますっていうのを自称するようになった。で、そんなもんで各社自称なんですよ。挙げられているのはですね、サザエさん、アンパンマン、ドラえもんなんかがありましたんで、これは青少年向きだなって分かるんですけど、サンモニが青少年カテゴリーとは知らなかった。まあ、TBS が言ってるだけなんですけどね、TBS 改めて頭おかしいな、サンモニを見てですね、青少年の情操が豊かになるとは、知識や理解力が高まるとは全く思えないですけどね。あれ、青少年向け番組って思って作ってましたよ、 TBS 頭おかしいなって、その主張をですね、サンモニは青少年向けっていうですね、主張ですね、そのまんま載せる民放連ももちろん、TBS に輪かけて頭おかしいですね。若者見てくれないわけですよ、こんなんじゃ、こんな頭おかしいんじゃさ、ああ驚いた。 TBS はサンモニを青少年向け、青少年の理解を深め情操を豊かにする番組って思って作ってたっていうのが、今日のあの私の衝撃ですね。長いこと生きてますけれども、まだまだあの人生に衝撃ってあるもんだなぁ。台北市で、行われた頼清徳新総統就任式に日本共産党以外全ての会派が出席。世論です、やっぱり中共の顔色伺ってんの、日共は世界中の左巻きからもはぶられてる、中共と仲悪いって設定はどうしたんだ、世界が共産党から孤立していく、共産党は敵だらけ、中共と敬遠の中で平和大好きな共産党が呼ばれないなんて変だな、どこともうまくやれないんじゃ、共産党が政権取ったらあらゆる国と関係悪化しそう、共産党はオールジャパンの中に入ってないから、このスレは中国共産党に見張られていますと、共産党以外が出席って、社民も令和も出席したの、そこらはあのひょっとしたら会派と見なされてないのかもしんないな、一人とかね、二人は。河野洋平がですね、中共に遠慮して台湾の地を踏むわけにはいかんってことで台湾空港で飛行機から降りなかったっていう事件思い出しますね、これ。なので、なんで台湾の地を踏むと中共の機嫌損ねることになるのか全然わかんないですけどね。共産党はあの2015年ぐらいは中共を批判してました。原発処理水では
中京と同じ単語をわめいてたから、やっぱ仲良し、仲直りしたんでしょうね。2015年の中京批判はですね、集団的自衛権行使の安保法改正と秘密保護法を阻止できなかったから、中共がですね、毎年日本共産党に渡してたお小遣い60億円を打ち切ってですね、日本共産党が癇癪を起こしたっていう噂が当時ありました。今ではすっかり仲直りしてるみたいで、ずっともですね、中共に遠慮して台湾の総統就任式には出ないっていう、ゾッとするからゾッともと、まああえて打ち間違えたりもしてみますけれども、中共と日共はゾッともゾッとするわ。春闘結果、大手89社平均で 5.58% の賃上げ達成、32年ぶりの水準差で、本当に長い間給料上がらなかったなんだなぁ、世論です。大手ですらこの程度、物価がそれ以上上がり続けてる。実質賃金は24ヶ月連続でマイナス、大手89社会社員はたった 4% だぞ。中小は息してないっていうことは公務員も上がるな、ますます大企業と中小で二極化していくな。バブル組が退社しきる数年後までは若者の給料上げてやれないよな。弟が勤める某大手は給料上げたけどボーナス下げる暴挙に出たこれはひどい。実質賃金連続減少が止まるまでは、内閣支持率と自民党支持率上がらないって予想してますけれども、昇給が反映されたですね、4月5月で連続減少止まったんですかね、まだ発表ないんですけど、大手と呼ばれる企業の社員数はだいたい300万人、労働者全体の 4% だそうであります。平均 5.58% の昇給は、まあ、ピンの方で上がらない中小企業も多いんでしょうね、これね。性の多様性戸惑うアメリカ企業、格安フィットネスジムを展開する、アメリカのプラネットフィットネス社がジェンダーに配慮してトランスジェンダーの更衣室使用を認める、女子更衣室の使用を認める、女子更衣室でヒゲを剃ってる自称女性のおっさん動画が SNS に流出、女子会員の解約が殺到、株価下落、業績予想下方修正、複数のジムに爆破予告何やってんだお前んとこはっていう爆破予告っていう、世論です。これが多様性の現実、全部個室にするしかないな。心は女さん無敵やな。男性器の有無だけで判断するのがベスト。すぐポリコレに惑わされるバカ経営者が会社を傾かせる。公共の福祉を優先すべき。これが異論を抹殺することを正当化するポリコレの恐ろしさ。少数者への理解どころか嫌悪感を助長しているようにしか。歌舞伎町タワービルのジェンダーレストイレは回収されて普通の男女別になった。少数者に配慮できる私かっこいい誰か褒めて、これにつけ込むのがポリコレと、ジェンダーに配慮しろと、このひげ剃ってる動画流出されたのは、おっさんはですねライバル企業のスパイかもしれないですよ。これ同じようなジムをやってる企業のスパイがおっさんに命じてですね、お前は心は女だから、女子更衣室でひげ剃ってくる、で動画撮ってくるって言ったかもしれないですね、これね。日本は厚労省がいち早くですね、自称女の女子浴場ダメだぞって通達出したし、歌舞伎町ジェンダーレストイレはなくなったしで、アメリカほどポリコレひどくなってないんですけども、利権欲しさにですね LGBT 法できちゃったら徐々に拡大されないように見張っておかないとね。アメリカ意外と同調圧力がすごいらしいですよ。なんか男はたくましくマッチョでなくちゃいけないみたいな。あとね、いつでも明るくポジティブな前向きなことを言わなくちゃいけない、いうことで、アメリカ人の陰キャの人が日本に来るとホッとするそうですいつでもなんか元気いっぱいのこと言わなくていいって、アメリカではそうではない。あとね、なんかしねえけど、大学の先生とかインテリはあれじゃなくちゃいけないんだって。リベラルじゃなくちゃいけないっておかしな、同調圧力がありまして、なんだそれって思うんですけど、なんだそれなんだそれって話なんですけど、
ということで、こういうふうにアメリカがめちゃくちゃになってるって話なんですけれども、まあまあ日本としてはよ、外国だからアメリカも多少めちゃくちゃになって、いつまでもアメリカイズナンバーワンでいられると困っから、ああこれもまたいいのかなって気もしますけど、日本人的にはね。今日の単身青少年向け番組とはちっとも知らなかったサンモに共同親権についての放送に過ちがありました。番組内でちょっとだけ、謝罪と訂正していました。何やらまた嘘ついたみたいですけども、複数回答可能の調査結果を単回答調査のように思わせる手法を使ってですね、また変なことを言ったらしいんですけど、まあ悪意しかないですねこいつらはね。これでなんで青少年の理解を深めて、あれなんだって、情操を豊かにするんだ。逮捕された翼野と杉田容疑者、警視庁前抗議凱旋で、パクったら出てきた後につけ回して家で皆殺しにしてやるからな、警察官に対して殺害予告してたと判明、パクったら殺すみたいな、言ってたってね、めちゃくちゃ危険なやつですねこれ、弁護側はね精神鑑定要求しそうだな。何言う自由もあるけど、まあ言ったことは責任取らないとね。こいつ39歳だそうなんですけど、ちょっとあれなのかね、やばいね、一番やばそう。今年10月からハガキ料金が63円から85円に、封書 25g 以下の封書が84円から110円にそれぞれ値上げになるそうであります。総務省、今の値段だと2028年に、1200億円の赤字になるんでご理解をとか言ってるらしいんですけどね。訴状とか起訴します通達とか裁判所からの呼び出し状なんかはまだまだ封書が必要なんでしょうけどね。あと請求書とかね。政治団体日本改革党は、まあポスター送ったりですね、貼ってくださるお家にポスター送ったり、裁判資料をですね弁護士先生に送ったりで結構切って消費するんですよ。なのでですね、皆さんのご自宅で、使わねえなこれんなんていう試造している切手などあれば、送ってもらってご支援いただけると大変嬉しいんですけれどもね。送り先はこちらです。よろしくお願いいたします。170-0005豊島区南大塚 2-11-10-3、靴沢領事と、2-11-10-3、これ私ニートさんと覚えております。この前ですね、池袋の紳士服の青山行ってズボン買って裾上げお願いしてきたんですけれども、まあ4、5日かかります。出来上がったらメール差し上げます。でそれが引き返しの代わりになりますんで、店員にそのメール見して、ズボン受け取ってくださいみたいなことを言われまして、紙の引き返しを今出してない、つまりですね、スマホ持ってないとズボン買えない時代になっちゃったやばいっすねこれね。私みたいな、出かける時もスマホ持っていかないような人間はどうすんだろうな。ちょっとあれなんですけれどもね、怖い世の中になってきました。おじいちゃんおばあちゃんとかどうすんだろうねこれね。おじいちゃんおばあちゃんもスマホ持ってるか今は。持ってないってもまあいるでしょうね。まあそういう時代になってきたんで、はがきと封書あげてもいいかなって、総務省が考えたのかもしれません。というわけでチャンネル登録よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。